そしてレアンドロ・ドミンゲスから左サイドを使う。さあ松尾が上がって逆サイド、中山が手を上げている。持っていってのグラウンダー、乗っている2人、また今日このコンビで得点を取りました。まあ、ここでショートカウンター発動して、松尾選手ね、やはり仕掛け、ここスピード速いですよね。これも勝負して縦にっていう、ここのまあ自信があるからこそのこのスピードでの仕掛けで、それに対してしっかり逆サイドの中山選手がしっかり入ってきてましたよね。